甲骨は、水蓮科の植物である、水性の多年生草本。浅い池や沼に自生し、夏に黄色い花を咲かせる、別名仙骨とも呼ばれる。和名の由来には、複数の説がある。一説には、川辺に生え、わさび状の白い地下茎が、白骨のように見えることから、川の骨の井でこの名がついたとされている。しかし、園芸植物大辞典によると、日本最古の本草書、 本蔵和名には左右尺の職業よりの引用として骨よもぎという名を引き、その和訓として母骨を当てており、これは母骨と読める。このことから骨よもぎの恩便によってこの名が生まれたと見るべきという。日本では本属の根茎を訳そうとして甲骨というが、これもこの語に漢字を当てたものと見られる。別名は仙骨である以外にも川骨。 山バスの地方名でも呼ばれる。花言葉は、数行である。日本の北海道南西部、本州、四国、九州、朝鮮半島に分布する。水深は浅く、泥深い地層や小川に自生する。庭園の池で干渉用に栽培されることもある。沈水用をアクアリウムで干渉する例もある。多年生の水草、高さは水深によって異なる。 根茎は白くて太く肥大しており、水底の出中を横に生い、まばらに葉の跡がある。根茎の古い部分は黒か試食をしている。葉は根茎の先端部から長い傭兵を出し、水上葉と水中葉がある。葉の形は水蓮の葉の形に近いが、やや細長い傭診をつける。水上葉は水面上に抜け出す長枝がついた大きな長卵型で、基部は 矢尻形、大きさは、長さ20から30センチメートル幅7から12センチメートルあり、質厚くて、新緑、表面に、艶がある。水中用は、単柄で、質薄くやや透明で、だが多くて、ひらひらしている。陶器には、水中用のみを残す。暖かくなるにつれ、次第に水面に浮く葉をつけ、あるいは一気に、水面から抽出して葉をつける。火器は、夏で、 水上に長い花柄を出し、その先端に上向きに、カップ状の黄色い五弁の花を一個だけ咲かせる。花の小道は4から5センチメートル。花は葉陰につくが、黄色い花びらのように見えるものは学編である。中にある花びらは、おしべが変形したもので、色は黄色く、学編の半分以下の長さでおしべを囲むように多数、ある。花糸と薬はほぼ同じ長さである。 花が終わると黄色だった学編は緑色が強くなり、果実木も残る。果実は液化で、花柄は倒れて水中で成熟し、崩れて多数の種子をばらまく。種子は東乱型で褐色をしており、色、形の見た目はチョコレート菓子のようで、長径は5から6ミリメートルほどの大きさがあり、種子は滑らかある。詳細は、小骨を、 三章地章の泥中にある肥大した根茎を掘り上げて、細根を切り捨て、根茎を縦割りにして、天日乾燥をもしくは火力乾燥したものは、候補ネといい日本薬局型に収録された木薬である。漢方では、賃貝、巨胆、利尿、消炎、競争の作用があるとされ、調査家へ会有、枝木一方という下熱、鎮痛を目的とした漢方法材に配合される。なお、 含有される成分としては、例えばヌハリジンなどが知られている。生薬は利尿に、また上血、止血、競争、下熱などに薬剤として利用される。アイヌ民族は、カパトと呼び、地下茎を悪抜き、乾燥したものを保存食とし、水で戻して、汁の実として利用した。なお、北海道空地総合振興局のカパト軍の名称はこれに由来する。 甲骨属は北半球の温帯を中心に20種ほどが知られ、日本では4種及びいくつかの変種が知られる。しかし変異の幅も広く、その区別はなかなか難しい。分類上の扱いにも問題があるようである。一つの区別に高骨は水上葉を水面から抽出するが、他の種は水上葉を水面に浮かべるというのがあるが、 甲骨も水面に葉を浮かべることがあり、条件によっては水上に出ない例もある。三つ川骨二本のカモに、甲骨の葉を模した門がある。丸い円の中に甲骨の葉を一枚だけ模した、丸輪に一川骨や、甲骨の葉を三枚放射状に配して図案化した。三つ、川骨などである。ありがとうございます。